ちょい乗りのエンジンがかからなくなって約2ヶ月過ぎました。プラグ交換で直せるかな。やっぱりかからないな。ちょい乗りセルフメンテナンスプラグ交換。今回ヤフオクで購入したアイテムはこの2つ、プラグレンチとプラグです。2つで1980円の出費でした。では早速交換作業に GO。 近くのホームセンターに探しに行ったのですが、ちょい乗り用のプラグ売ってなく、またレンチのソケットも 16mm はなかったのです。そこでヤフオクで買った次第でした。まずはプラグコードを抜く。次はプラグを外す。折れるタイプのプラグレンチにして正解。古いプラグの状態はこちら。先端が針状になってカーボンもいっぱいついてました。これじゃかかんないよね。新しいプラグの装着。どこだカノッチ、バイクのプラグ交換はこれが初めてかな。車は修理工場でやってもらってたし、そう、チェーンソーのねプラグ交換は一度やったことある。これもね、プラグ変えただけでね回り出してびっくりした。こんなにプラグ変えると違うのかっていうほどでした。なので絶対プラグ交換でエンジンかかるはず。また乗れるようになるはず。さてどうなるんだろうね。ちょっと心配は心配だ。プラグレンチで本締め。トルクレンチがないので3回ぐらいで OK にしましょう。プラグコードの付け戻し。完了。かかりますかね。かかったぞ。パチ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 。これでまた乗れるようになりました。おめでとうカノッチ。はい、あったかくなってきたんでちょい乗りブログも徐々に更新していきたいと思ってます。またよろしくお願いします。では次の動画でまたお会いしましょう。バイバイ。